さあ、たくみ、なんだその頭は。ふざけているのか。特にその頭のてっぺんのやつ、なんでサソリなの。そう、鬼みたいな角に関してはまだわかるとして、なんでそっから、あれ尻尾か、もしかしてあの羽装備、羽装備で、なんだっけあれ、まあいいや、とりあえずあのサソリのサソリの尻尾をつけてんのかな。どういうことなん、その、もうおかしいよ、ファッションセンスおかしいやつしかいないよ。人のこと言えんけど。あー、嘆きの歌とラリホー。あ、まあ、ラリホーくらいしかなくないか。嘆きの歌がどんなもんかわかんないけど、そんなに状態異常、状態異常はしてない気が、個人的にはするんだけど。でもね、こう考えてなんかラリホーもあんま強くなくないかっていう。だって、単体だからもし行けたとしてもさ、別に何も起きないっていう。ねえ。まあ、1対1ですか、両方使用しているだけっていう。あんまりね、旨味が感じられないっていう。ラリーフォーイ、まあ確率が高いのかな、こっちのラリーフォーマはね、ほぼ確実に効果があるみたいな。メールを与えます。煉獄ギリバギマジアレツク、まずはこれ安定でいきましょうか。相手が状態異常だったら一旦つばじり合い仕掛けて、そうだね、それで一気にとどめの一撃を放っちゃうっていうのもありっちゃありだよね。ちなみに僕は裏でもね、あのスペシャルカードをとどめの一撃は見たくなかったんで、通常カードでばっかりやってました。さあ、ということでここでさらに相手はベホ、あー、いや悪くないね、これで回復させるけど、おそらくこれはオーバー回復なんじゃない。はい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 、この段階で使わせたのはでかい。そしてここで煉獄斬りをする、煉獄さんを使っていく。煉獄斬り、避けられた、きついな、そりゃきついな。かわいい、かわいすぎなんですけど、マジウケる、頼む、避けて、これはラッキー、さすがですね、もう素晴らしいとしか言えん。それ怖いんだよな、なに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 、グレイグと戦ってそう、何も起きないんかい。何も起きないんかい。それもだってさ、あれじゃない、なんか、なんていうの、相手状態異常パって感があんまないんだけど。なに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 、まずい、光の弾、いやこっちも使おうかなって思ってたんだけど、まずい、これあのさ、スーパーハイテンションじゃなくて、なんだっけ、あのつばぜやいか、つばぜやい使ってからやろうと思ってたんだけど、これまずいな。バギマを捉えた、やばいやばいやばい、待って待って待って、やばい、思ってたよまずい、思ってたよまずい、これで、どうしよう、待って、考えよう考えよう考えよう、あんま聞いてない、まあとりあえず回復とか使わせたいんでいいんだけど、どうしよう、待って、嘆きの歌、全然いい全然いい、つばぜり合い次のターン仕掛けないと、さすがにもうずすぎでしょ、おい、ちょっと待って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 、お兄さん、煉獄さん頼んだ、本当にちょっと待って、本当にまずいで、本当にまずいで、ちょっと待ってて、さっきから言い過ぎ、回復頼む、あー、いやでもまあいいや、いや全然全然いい、 OK、 まああんま関係ないね、そこら辺は。どうしよっかな、とりあえずつばぜり合いするか、あお、バンテージウェーブ、強そうだけどそんな大したことない、つばぜり合いける、よし行きだ、ここで決めよう、多分ね、勇気ゲージ相手の方があるけど、ここはもう振りの能力を見せるしかねえ。行くぜ、荒れるぜ、止めてみな、いや、やばい、ちょ、遠く行きます、よし、なめるなよ、うちの振りの強さ、舐めるなよ。どんだけ振ったと、元卓球部の実力、かつ、昔ドラゴンクエストモンスターバトルロードビクトリーをやっていた子供の実力を見たか。なんとかなった。煉獄斬り行きます。もうどうでもいい、そんな。避けられたけど、ここで勇気ゲージを貯める。ビッグアイは動かない、いい、もう全然いい、でここでいいでしょ、そっちがそういうつもりな、こっちも光の弾を使うだけ、相手はもう勇気ゲージを貯めることはほぼ不可能と見た。さあ、ここで光の弾を使って次のターン一気にとどめの一撃を放つのだ。そして1300もあればさすがにやられるとは思えない、むしろ相手がこのためにスペシャルカードを使ってくれたのはありがたい。ただベホイミ、ああ、まあしょうがない、ここでベホイミ使ってくれたらめちゃめちゃやり方だったんだけど、しょうがないと。
突き抜ける。いやこれ頑張ってよ、めっちゃこれ。え、でも大丈夫かな、たまんない説。いやでもたまんなかったとしても多分次のあのコマンド選択でおそらくだけどたまってくれるんじゃないかな。さあ嘆きの歌、嘆きの歌が聞こえてくるよ。みんなの歌でこれが流れてきたらもう最悪よ。さあバンテージウェイブ。なるほど、まあ状態以上にかからなければこちらのものと。さあじゃれついちゃってください。とりあえずどれだけ勇気ゲージを遊んでほしいのか。さあこれで、いやどうだこれ、頼むラリーホーマー。これおそらく確定くらいの勢いなんじゃないかな。お、来た、みんな来たぞ。これね、相手もオーブが勇気に満ち溢れると相殺しちゃって、何とどめの一撃離せなくてどっちも何もできないという状態になるんだけど、今回はこんな感じで片方だけ、多分相手今勇気ゲージないんで、じゃあエイト使いますか、行くぜ。さあスペシャルカードのとどめの一撃を見るのは初めてですが、どんな感じなんでしょうか。まあ、なんかねスペシャルカードだと特別な演出があったのは覚えてる。レティスに乗ったエイト登場、かっけえ勇者エイト参上。なんだエイトは光のドラゴンとかした、あんまりエイトのこと知らんから光のドラゴンになるのか知らんけど、つんよつんよ。まあ、こういうことよな、 DQMBV は結局ね、ここで結局ねどれだけ勇気ゲージを貯めれるかの勝負になってくるわけよ。まあ一応魔物使いモンスターマスターの場合は相殺してこっちが勝つみたいな感じになってくるけど、基本的にはこういう勝ち方になっちゃうんだよね。まああっても戦士かな、戦士は一応それなくてもいけそうな気はするけど、他はね正直魔法使いしかり、魔法使いもまあ一応ギリいけるか、僧侶とか武闘家とか、あと魔物使いとかは本当にとどめの一撃ゲーなんでね。さあ勝負ありと、あざーす、ついに勝負、あしあしさあちょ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 、あざーす。もうあんまり顔嘘だ、僕が負けた、そんなバカな。もつれもつれた長期戦の末にユルシス選手優勝です。そんなに長かった、みんな4ターンくらいで終わった気がするけど、いやーソウルのバトルは地味に見えてお互いの作戦が明確に出ますね。まあ両方とも同じ戦い方してたから、なんかあんまそんな感じはしなかったけど、もうなんかソウルイコールつばぜり合いゲーみたいな感じになってたけど、ひたすら回復とか状態異常とか、まあそんだけでもね、戦術変わるんで、まあ我慢比べとも言えるんじゃないかな。森さんいらっしゃいました、では早速表彰式に移りましょう。さあまあそこら辺は分かっておりますけど、まあ一旦まず優勝カードはカットで。来た、お、パフパフか、この胸の感じはパフパフか、パフパフだ、パフパフって結局何なんだろうね。あざーす、あざーす、あざーす。まあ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 、まあ、これはねシンプルにありがたいですよ。後々上級職になるためにはレベル必要なんでね。オッケーオッケー、 HP33。 はい、それら出場した選手の皆さんお疲れ様でした。これにて最強総量決定戦を閉幕させていただきます。次の大会にてまたお会いしましょう。こう考えるとさ、やっぱりリュータ強かったんじゃないかな。なんかさ、リュータだけめっちゃ苦戦したけどさ、他なんか全部レベル1で勝ってんだよね。なんかリュータが強かっただけやっぱりヌルゲなんじゃないかなって最近思い始めたねなんか思ってしまった。だってさ、まあ、リュータが強いのはわかるよ、だって世界王者って言ってたから。でも他は別にそんなに強いって噂も聞いてなかったから、本当にリュータだけなんかみんなと比べてあの難易度高く設定されてたんじゃないかなと思ってしまうほどに難しかったんだけど。さあということで、皆さんに一つ見せたかったものがあります。まあ見せたかったというか今からやりたいなと思っていたことがありまして、それが今回魔物使いをね使っていこうかなと思うんですが、ここで使うモンスターバベルボブル、
これ使いたいなと思ってたわけですよ。で、まずベル、これ前回ゲットしたよね、ベル、はい、ゲットしましたんで、これをまず使う。で、そしてもう一体ボル&ブルがいます。これね、バル&ベルがもう一人必要なはずなんだけど、こいつベルだけなんでバルがいないんだよね。あれ、バルどこにいるの。ゲットしておきましたってことで、バルがどっかにいるんだけど、どこにいるのか全然わかんないわ。あれ、バルどこ。あ、いたいたいた、ここほら、バル。こいつね、ヒナっていう子いたじゃないですか。あいつとちょっと練習がてら、まあ、あいつなんか勝手にモンスターマスターになってたんだけど、戦ってたらバルくれたんだよね。なのでこいつを入れることによって、バベルボブルが使えるようになるんじゃないかなと思っております。慣れないかもしれないけど、さすがにね、慣れるんじゃないかな。合体っていう要素がある時点でおそらく慣れると思うんだよね。慣れなかったら、まあこの語りはカットしてると思うけど、もしこれが皆さんの耳に届いているんだったら、慣れるということですね、うん、もしも皆さんの耳に僕のこの言葉が届いているのであれば、まあそれはつまりそういうことだよということなので、これでちょっと魔物使い決定戦も挑んでいこうかなと思います。どうだろうか。結構でも面白そうじゃない。まあなんかね、必殺技しかいね、あんま合体したかといっていいとは限らないというのはね、最近気づいたけど、でもやっぱりね、バベルボブルは使いたいよ、僕とて。なのでちょっと使っていこうかなと。ちなみにいつも通り今回も魔物使いはレベル1でございます。てかさ、これ魔物使いってレベル関係あるのかな。それちょっとよくわかんないよね。なんかレベル、別に魔物使いモンスターマスターってさ、モンスターを使うわけだから、別にそのレックスのレベルがいくつであろうがあんま変わんない気もするけど、まあ、全体の平均レベルが上がるのかな。さあ、キラーパンサー、メタルハンター、あ、キングスライム来た。で、スライムナイト、あ、やっぱ合体できんね。え、これどうやんだろう。メタスラスライムベススライムみたいな感じかな、ありえるとしたら。もしくは、でもスライム系がね、スライム3体やると普通は合体するんだけど、それが多分ね、同じユニットっていうかモンスターはね、つけられないんで、って考えて、やっぱりスライム、スライムベース、メタルスライムって感じでやるのかなね。多分その可能性が一番高いんじゃないかなと思ってるんですが、あ、やっぱヒナか。あれ、でもなんかさ、魔物使いになるっていうやついなかったっけ。あー、ユルシスもエントリーしたのね。これは強力なライバルが出現ね。おそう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 、ブーギャン、僕もエントリーしてみた。こんにちは、ヒナちゃん。あら、バトルロード少年団からブーヤンもエントリーしてたのね。うんうん、悪魔系モンスターが大好きなんだよ、僕は。私はスライム系、負けないわよ。いや、勝手に戯れるな。おい、僕を差し置いて戯れるな、お前ら。おい、え、これどうなの。じゃあ準決勝がブーヤンで、決勝がヒナって感じかな。もしくは逆もしかりって感じで、もうおそらくヒナがメインキャラっぽいんで、ヒナなんかなって決勝戦は思うんだけど、プーヤン、なんお前は。ちょ、よくわかんないわ。とりあえず、適当な、あ、出た、つぶらな瞳のやつ、やりまーす。さあ、相手チームは、シールド小僧、サイクロン、そしてマネマネ。もし、あ、待って、もしやす、まごまご、大丈夫かな。マネマネって基本的にさ、相手に真似る、そのメタモン的な感じなんで、もしこれでバベルボブルになった日にはもう終わりよ、すべてが。もう僕この動画終わりますよ、それはさすがに。さあ、行きましょうか、魔物使い。これね、でも怖いよ。どうなんだろう、いけんのかな。もしくはさ、必殺技みたいな感じで技を使った際に発動みたいな感じの可能性もあるけど、さあ、ほぼ初めての魔物使い、いかがいたしましょうか。かわいい。ラッスンゴレライってやってんじゃん。さあ、どうなる。お、なんとバルたちが。なんでバルをそう強調したん。あ、来た。合体してバベルボブルになったぞ。いや、かっけえ。エンドレスソード、あ、もう一個あったな。うお、かっこよ。なんかすごくない。こ、え、やばい、感動がすごいんだけど。え、すげえ。1体でって、だってやばくない。3対1、強者がすごい、強者感がすごいんだけど、バベルボブルの。え、どうしよっかな。とりあえず、え、
雷神剣エンドレスソード、エンドレスソードじゃ使うか。やべ、かっこよ。でさ、あとさ、これ魔物使いで基本的にオーブゲージを貯めて早くそのとどめの一撃使いたいみたいな感じだと思うんだけど、そのつばぜり合いが使えないっていうのを逆手にとってねっていう感じだと思うんだけど、ただバベルボブルだと、いやもう4体に改造されてんじゃん。孫孫、いやね、その卑猥な孫孫って、これアラキー、何何何、孫孫って何、孫、あ、なんか見える、なんかボルがいる、真ん中にボルがいる。おーい、強いけど、あ、そういうこと ?2 回攻撃、なるほど、あ、かっけえ、やべえやべえやべえ、待って、もう1回できる、もしかして、もう1回できる、あ、できないか、2回攻撃か、なるほどね、あ、だから、あの、なんか関係ないゲームの話してやって申し訳ないんだけど、だからライバルズって2回攻撃なんだ、強くない、ちょっと待って、ただ、ちょ、雷神剣を使ってみよう、え、待って、かっこよ、待って、本当に今、感動がえぐいんだけど、しかも早すぎる、ちょっと戦いが速攻で決まっているあ、でもいいね、なんかさ、3体だといちいち3回攻撃しなきゃいけないけど、2回で済むし一瞬で終わるから、なんか結構いいけど、モーシャス、え、いやいやいや、おいおいおい、ちょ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 、おいおい、ちょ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 、おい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 、いや、それはさ、一応こっちがやる前にしないで、しかもちょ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 、いや、終わったやん、おっ、あ、びっくりした、さすがに2回攻撃はしないねいや怖いわ、ちょっとなんか急に負けたと思ったんだけど、おい、あー、微妙だな、あ、なるほどね、雷神剣がその全体攻撃で、さっきのは2回攻撃っていう枠なんだ、なるほどね、最高か、飛剣ドラゴンギーで終わりにしよう、なんか真ん中から可愛いのが見えますが、終わらせようか、飛剣ドラゴンギリー、いや、いいね、なんか一瞬で決着つくのが面白い、あ、だからオーブゲージを貯めないね、やっぱりこう合体すると、あ、かわいい、3体が飛んでいる、いや、いいね、いや、こういうのやりたいね、バベルボブルで戦ってみるみたいな、面白いわ、やっぱこういう、お前は出てないだろう、何その生きてんだ俺やりましたよ感のそういう顔すんな、今まではわかるけどさ、戦ってたから、お前何もしてないやん、もう指示出してただけ、さすがユルシスね、簡単に1回戦突破したわね、バッドバッ、1回戦を突破した、次の試合に勝てばユルシスと当たるみたい、あ、やっぱお前か、ここでみんな1回戦突破ね、では続いて2回戦を行います、サーチ選手、レディーファイト、あ、ユルシス頑張って、きっしょきっしょ、声きっしょ。